こんばんは、和野です。2017年12月の4日、23時36分です。イベント終わりで帰ってまいりました。お疲れ様です。飯雑です。弁当食いながらおしゃべりしましょう。いや、便所さんの出演者イベント面白かったな。やっぱプロの喋りっていうか、なんかそのコメントを返すのじゃなくて、舞台向けにレスポンスがない前提で喋るっていう喋りを、なんかこう久々に聞いてよかったね。熱かったね。すげえ勉強になった。話うまい、みんな。おいえ、いや、俺いろいろ考えたんだけどさ、ほら今日もう何時間起きてんだろう。20時間ぐらい放送やって、いや、まあいろいろ語ったわけじゃん。いや、まあ確かに、そのまあさっきの枠でもね、パンドラの箱問題なんだけど、別にね、そのなんだろう、女々しい言い方かもしんないんだけど、まあなんかこういろいろ考えて、ほら、もし仮になんだけど、仮になんだけど、ね、こう、まあ俺と喧嘩したりとか、俺のこと嫌いになったりとか、いろいろあるわけじゃん、俺の放送を見てて。俺だって全員と仲良くしたいけどさ、リスナーさんとさ。でもまあ、ついて離れていくわけだけどさ。もし仮に、その嫌いになったって言ってても、ロムって見てたり、コテハン変えて見てる人がいると思うんだよ。いろいろあると思うの。で、俺は考えたわけよ。俺は考えたわけよ。ね、もしね、その楽しく見るんだったら楽しく見た方が面白いじゃん、普通に。嫌いだ嫌いだ嫌いだっつってずっと見てても、もうこっから先お互いに意味ねえと思って。こっから先、いただきます。そうやん。だって憎しみ合うっつってもさ、俺は誰だか分かんないやつに憎しまれて、で、誰かをさ、悪く言ったりしたらわかるけど、自分の心が荒んでいくだけだ。どうしようもねえじゃん、そんな。そうなん？だからさ、もし本音を語るんならさ、もし本当は、俺のこと好きで見てくれてんだったらさ、でも関係は取り戻せないわけよ。一度コメントで嫌いって言っちゃって前さ、普通にコメントなんか書きづらい。そうじゃない？そう思わない？だから嫌いだ嫌いだ嫌いだってなって、どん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 自分の言葉で自分の首を絞めていくと。俺はなんかそういうの悲しいし、
俺も嫌だし、多分リスナーさんにとっても良くないと思うな。ね？俺は心の底から、俺のこと見てくれんだったら、俺のこと見てくれんだったら、本気で好きな人に見てもらいたいし、お互いにいい関係になった方がいいじゃん。これはあくまで俺からの提案なんだけど、ね、俺がない頭で必死に考えたの。ない頭で必死に考えて、で、もし、希望の話ね、別にそういう人がいなかったら終わりなんだけど、もし仮に、俺の放送実は好きで、まだ見てて、ロムってたりとか答え考えて、で、それがそれでもう新しく成立してんならそれでいいんだけど、そうじゃなくて、もう楽しみてえなって思ってんだったらさ、俺も楽しんでもらいたいと思ってるわけ。だからさ、お互いにね、俺が捨て頃かったら全部水に流さねえ。俺捨て頃にすげえ集中して頑張るからさ、ありがとう。俺すげえ捨て頃に集中して頑張るし、もうこれ以上仲良かった人と傷つけあったりとかするのも嫌だし、楽しく過ごした方がいい時間過ごせんじゃんと思うんだよね。俺が一方的にね、条件も出すからさ、要はもう俺も謝る気もねえし、向こうねえ、リスナーさんも謝る気ないでしょ、やっぱり。だからそんなのさ、意地の張り合いしててもつまんねえからさ。もし俺が捨て頃に出てさ、勝ったらさ、普通に見てもらいたいやん。俺はそのために体張るから。別に言う通りにしろとかさ、別にそういうことは言わないけど。もし俺の放送を本当に楽しみたい人がいたら、俺は帰ってきてほしいね。普通にやりたいね。それだけ。おい、お疲れ。やっぱ匿名じゃないとコメント書きづらい空気おかしいもん。俺も自分でやってて思うけど、匿名なら本音言えるって言われると悲しいもん。
めちゃめちゃ腹減った。まあそんな感じかな。うまっ。ごちそうさまでーす。イベントめちゃめちゃ面白かったね。めちゃくちゃ勉強になった。まあ、意外だったのは慎吾さんがいたのが意外だったけどね。今食ったのね、なんだ、のり弁だね。のり弁の唐揚げついてるちょっとリッチな特のり弁と、あとはカキフライ。カキフライ好きなの。関さんいて、カズ軍曹の枠でちょっと映してもらったんだけど、いやすげえ嬉しかったよ。いや、ワド好きだよって。カズ軍曹の枠で俺クソ叩かれてたのに、なんかワド好きだよってコメント書いてくれて、響くよね。叩かれてる中で言われるって響くよね。いや俺ワド好きだよっつって、頑張れよすごろとか、応援は響く響く。応援は嬉しいよね。すげえ嬉しい。負けたらね、いいんじゃん、子供まで。負けたやつについてこうなんてやつはダメでしょ。いや、それってあると思うんだよね。いや、負けても好きだよっていう人もいるけど、やっぱね、勝たないとダメなんだよね。俺は捨て頃からそれ学んだよ。勝ったらね、勝てば官軍、負けたら賊軍だっけ。やっぱ強いやつが好きなんだよ、男も女も。努力してるやつとか頑張ってるやつとかじゃない、勝つやつが好きなの、とにかく。まあ勝ちたらいいんだ。俺は勝ちたいね。正直負けること考えてない一切。俺は勝つ。負けたら何言ったって響かないんだ。負け犬だって言われるんだから。あ、勝ちたいな。勝ちたいなっつうか、勝つね。今から資金貯めよう。この負けだと最悪だよな。本当に。だから KO で勝たないとダメなんだよな。身長170ジャスト、体重70かな今。水飲むか。
直樹兄さん180あるって聞いたけどな。俺の方がでかいの？なんか今日便所さんに聞いたら同じぐらいじゃねえのって言われて、えって思ったけど、もんちゃんが180とか言ってたんだよね。あんまり、でも、その身長は低い方なんだけど、小学生の頃からね、170センチ身長結構気に入ってるんだよね、俺。なんかでかくはないんだけど、そんな小さすぎないっていうか。結構170の身長は気に入ってるかな。あー、そっかそっか。あ、会ったことあんの？じゃあ、まあ、便所さんが言ってんだから同じぐらいなのかな。いや、あんまり見た目関係ないと思う。俺は自分の体好きだよ。そうだね。前回、振り返ると、俺はテルに何で圧倒的に負けたかっつったら、心で負けたと思ってんの。本当に。要はね、倒されても、殺されてもいいっていうのかな。まあ、ちょっと大げさなんだけど、本当にそれくらいの覚悟が必要だと思うの。格闘技って。実際にはそんな事故とか、まあ、たまに起こるんだけど、ね、昏睡状態とか、脳震盪で。ねえ、片目が潰れるとかあるんだけど、まあまあ、そんなことはないじゃん。ちゃんとガードしてたりとか。で、気持ちで負けたんだよね、俺。もう本当に。会場にいた人だったら知ってるんだよ。そう。あれね、一か八か賭けに出たらワンチャン、まあ、たらればだよ。確実にテルの方が強かったからね。そこの言い訳じゃなくて。なんで俺が負けたかって。心で負けたの。そう。用意ドンできなかったの。要は殺されてもいい、殺すっていう、イコールじゃん。で、それが、できないダメじゃん。そこができなかった。完全に。要はもう自分守るの精一杯だったの。でも俺はもう次の試合で、用意ドン、もし出れるならね、用意ドン、さあ、死にますと。殺しますと。やりましょうかと。いう、気概でやっぱり行かないと、だと思ってて、もうとことんビタビタにくっついて、バチバチ殴り合うっていうか、ある程度っていうかね、これね、今になって体感で分かることがあって、言葉ってね、意味が伝わらなかったりするんだよ。なんか時間が止まって見えるとかさ、言葉では知ってるじゃん、よくスポーツとか聞くとか。でも、そういうのもあったし、声援が聞こえなくなるとかさ、集中するととか、そういうのもあるんだけど、何よりね、心技体って言って、弁護さんに教わったの、ワード、心技体ってあれ順番なんだよって。心なんだよ、一番重要なのって。心、技術、体なんだよって。これ実は、心強いやつ勝つんだよって。で、俺、地下格闘技も実は、ヒカルくんの先輩に連れてってもらってて、福島の時に。本当に、もう、もんもん入って、バッキバキの筋肉の、もう、ヤクザの人だよね。喧嘩自慢の人が、ちょっとひょろっとしたスポーティーな、なんつうんだろう、芋っぽい顔っていうのかな、普通の子っていう感じの格闘技に何年も本気でやってきました、みたいな子に、バッチバチにやられるのよ。びっくりするの。そういう試合ばっかり。ばっかりでもないけど、多いの、結構、やっぱり。嘘だろっていう、傍目から見たら。普通のなんか若いなんか大学生みたいなひょろっとしたよ。もちろん体はスポーティーなんだよ。だけど筋肉ムキムキとかじゃないのよ。だから根性論っていうかね、心技体なんだっていう。そうで、心はね、もうあからさまに出るんだよ。もう心が負けたらもうまず勝負にならないっていう。そうだから、もう心そのまんまぶつけようと思って。で、実際今やってる戦い方ってさ、やっぱりテルの悔しさから全部前に出よう、前に出よう、前に出ようってやってるから、特攻だよね、特攻。
だから俺は次それをみんなに見せて、自分で分かったのも、ゴング鳴った瞬間、あ、負けだって。う、確実に俺の負けだって。あ、だからほら、喧嘩は根性だっていう言うじゃん、よくヤンキーの人って。意味が分かんないじゃん、そんなことあるっていう。その意味が今わかる。根性座ってたら勝つっていう。で、ほら、ヤンキーの人って別に筋トレとかするわけじゃないじゃん、中学生の頃。要は突っ張りで心で行くわけでしょ。意味が分かった。怪我をしたくなかったらガードを上げるとか。要は基礎練だよね。しっかり。ガード。要は、戦うっつってもがむしゃらにぶん回すだけじゃないのよ。ドレさんがずっと教えてくれてたの。ガード上げろ、ガード上げろ。ベンジョさんも言った。ガード上げろ、ガード上げろ。それはだから、戦術でも練習でもいくらでもカバーできる部分だから、怪我しないでっていう。だから、ね、勝ってね、なんか気持ちよくね、俺が勝ったらみんな、もしね、匿名とかコメント打ちづらくなった元のリスナーとかも普通にね、コメント打ってもらいたいなっていう。それが俺がなんか勝手に、なんかみんながこうコメントしやすくなるような条件かな、俺ができる精一杯の。運動神経はないんだよな。それがさ、面白いのがさ、妹と弟、運動神経抜群なのよ。不思議だよな。本当に、特に妹とかなんか、別にそういう競技やってないのに、なんかソフトボール投げみたいなので県大会なんか入賞しちゃうぐらい強いんだよね。なんでこいつらこんな運動神経いいの？みたいな。運動神経は壊滅的にないよね。それは子供の頃から分かってることだから。でもなんか今日会場で声かけてもらえたよ。和田さん、次のステゴロ出れたら楽しみにしてますよって。多分便所さんリストなんだけど、すげえ嬉しかったな。岩橋さんにも挨拶しようと思ったら、開会の式のね、宣言していただいた、ほら、岩橋さんに挨拶しようと思ったら、目がパッと開く瞬間に、おおって、次も頑張ろうねって、あれだよね、戦ってたよねって言ってもらえて、うわーと思って、頑張んなきゃーと思って、頑張りますっつって、出れたら、心の中では出れたら頑張りますっつって。俺とカズ軍曹の出させてくださいよアピだよね、もうずっと。ステッカーとかも買ったりとかね。あ、ステッカーだ、買います、みたいな。ありがとうって、ベンジョさんが言った時に、捨て頃、みたいなね。何かにつけてベンジョさんに、捨て頃はどうぞ、よろしく、みたいな。どうか。お、おい、お風呂入ってきた。
あれ、のんちゃん今日帰ってこないって言ってなかった？のんちゃん今日家で寝るっつってなかった？ワンちゃん大丈夫？遊んであげた？うん。今配信やってるよ。配信やってなかったら気持ち悪いでしょ。パソコンに向かって何喋ってんのよ。ゾーンに入ってる。生まれてこの方目が離れてたことなんか一回もねえよ。なんなら目が寄ってるだけじゃねえんだよ。目の骨まで寄ってるんだよ。全体的に寄ってるんだよ。顔のパーツが真ん中に寄っていて目が寄ってるんだよ。最悪な状況だよ。どういう遺伝子を引き継いだらこうなるのか俺が知りてえわ。怪我に至らない捨て頃を考えて、格闘技にそんなもんないよ。格闘技にそんなもんないよ。だからどうしたよって話。まあハゲてるよ。22歳の時に腹くくったよ。17歳ぐらいからずっと悩んでたけど、22歳の時に諦めたよ。俺はブルース・ウィリスに出会ったんだよ。ダニエル・クレイグに出会ったんだよ。ショーン・コネリーがいるんだよ。俺には。かっこいいハゲも世の中にいるんだよ。いや、ネタじゃないよ。だから、その前も話したけど、ロハコさんが楽屋で、ああ、ワトルさん、もうすぐ入場です。音楽かかったら入場ですかつって、ああ、もうなんか、こっち、試合前のになんかもう、試合に集中したいのに、もんちゃんが来るとか来ないとかで揉めて、なんか、チケットで来てるのかわかんないし、なんか、ロハコさんはあたふたしてるし、あ、僕はですね、強い光を浴びると転換を起こしてしまって倒れるかもしれないんですね、つって、やべえな、おいって、俺、この状況かっていう、この状況で戦うのかっていう、テンパりまくってる状況で、はい、イエーって音楽、で、でつてつてつてって爆音で流れたら、ロハコさんって、ロハコさんって、えって、会場中、便所さんも、え、ロハコさんはって、いたよねつって、辰彦とかも、いましたよ、さっき、つって、ここにいたよねつって。全員で大捜索。1分経っても見つかんねえから、あ、もう会場で叫んできます、つって。お願いします、つって。ロハコさーん、つって。爆音で聞こえねえし。そしたらスタッフさんから、もうリングインっつうか、リングサイドにいます、って言って、はぁ、つって。びっくりだよね、本当に。うおー。全剃りの方がかっこよそうだけど、俺スキンヘッド何回かやってるよ。あれはだからやらせっていうか、まあだからロハコマジックだよね。やっぱその持ってるっていうかね、会場ちょっと沸いてたかんな。今日一日中家にいるの？いや、いやいや、今日あれだよ、新宿のロフトプラスワン行ってきたよ。
満席じゃない、立ち見なんつったら140人だっけ、あそこ100人とか80人とかキャパなのにぎゅうぎゅう詰め。アンチはいらない。どうだろうな、愛情がそこにあるかどうかじゃないの。愛情は伝わるんじゃないの。わかんねえな。なんかもう俺はみんなと楽しくやりて、ねえ、愛があったら、その愛を持って愛を素直に言う人がいるじゃん。愛を粗末伝えられる。で、愛をひねくれて伝える人もいるけど、どっかしらにその愛情みたいなもんって多分あると思うんだよ。どっかしらに。で、もうその、もうなんかブロック、今日その慎吾さんに俺はブロック入れないっていうので、ちょっとブロック全部解除したんだけど、ブロック全部解除したんだけど、もうね、なんかもう、アンチとか囲いとかじゃなくて、俺はみんなと楽しくやりてえって。で、別に、楽しいんだったら、そのみんながね、全員が楽しいっていう、これ書いたら面白くなるぞっていうので叩くんだったらそれはいいと思うけど、そこなんじゃないの、やっぱり。その、なんつうか。その、楽しく見てる人が不快に感じたらアウトなんじゃない？わかんねえな。もうみんなに委ねるよ、俺は。俺が変えよう変えようって今まで散々試行錯誤して、変えるたんびに昔が良かったとか、これは違うとか、人が離れたりついたりとか、もう俺は自由にやる。ありのままさらけ出す。で、みんなが楽しかったらそれでいい。みんなが楽しくてみんながハッピーになるんだったらそれでいいわ。あとは、みんなを信じるよ、俺は。俺はもう疲れた。だからコメントも拾わないし、自分の喋りたいことをもうバッチリ伝えていって。でも、それでも嫌いなら嫌いでいいわ。でも俺は、みんなと楽しみたい。もしね、セコンドね。セコンドな。俺はずっと立ってたな。俺はもう、その本来の配信者としての自分が思う理想の配信像がやっぱり、その、誰も見てなくても、その、やっぱ喋ってた頃っていうのを取り戻したいから、もうひたすらコメントがなかろうが、閲覧がなかろうが、やっぱり喋りで食っていきたいっていう初心に戻るわ。コメント拾わん。で、なんかみんなの中でその、敵と味方を作ればいいんじゃない？もう本当に。こいつはアンチだけど好きだわとか。もう一人一人が責任持って、こいついいやつだなって思われるコメント打つのか、こいつ嫌なやつだなって本当に嫌いだわっていう。要は俺のアンチっていうもう責任は取れねえ。だから任せる。任せる。信じる俺は。リスナーを。初めてだよ。もうコントロール5年間しようとしてきたけど無理だわ。言うことなんか聞きゃしねえんだから。俺だって言うこと聞かねえし、リスナーの。俺は愛情たくさんもらってるよ。悟りを開いたのかな？わかんねえな。なんか、その、いい感じだね。でも、すごく、すっきりしたし、久々じゃない？本当。だって20時間配信して帰ってきてまだ配信やろうってさ。だって俺夕方の5時に家出てんだよ。今何時よ？何時間経ってる？ 3 時間で7時間経ってんだよ。だから27時間からの放送をやりたいと思ったからね。俺言いたいことまだまだある。言いたいことあるし、なんかその、やっぱその大手とね、会うとね、やっぱ感じるんだよね。ヒカルくんとかこうやとか、ねえ、便所さんとか、厚木慎吾さんとかの、こう、姿勢みたいなものとか、苦労とかさ、感じるしね。まあ、入れ替わっていくもんだよね。毎回毎回、その、ねえ、人が見てくれるわけじゃないから、なんか、まあ、俺も変わんねえとなと思ってたし、上生きてんだったら。
もなんか、ほんと、もし捨て頃出れたらオフ会やろうと思ってて。すげえ。まあ、酒は試合の後だから飲めないけど。なんかみんなにベロンベロンに酔っ払ってもらって、なんか普通に語り合いたいな。なんかうまい酒飲みたいな。まあ酒は飲めねえのか。喉は乾くか乾かないかで言ったら絶対的に乾いて、それはもうしょうがないっていうか、喋るたびにね、水分が飛んでくから、水蒸気が飛んでくから、それはまあ職業病みたいな感じだよね。だからトイレね、やっぱり40分に1回とか1時間に1回席を立たないといけない。まあでもそこは別に苦じゃないっていうか、喉が渇くとかはそんな問題ではない。でもね、なんかそのコメントを読むのをやめるっていうのはね、実は間違いでね、俺はもう癖になってるから、コメントを読まないなんていうことは全部できなくて、厳密に言うと言い方が違うんだよね。コメントを読み上げるのをやめるって、全部受け取るっていう。ただその俺の言葉は俺の言葉で発するっていうか、リスナーさんの言葉は受け止めるって。日常会話でさ、今日元気とかさ、今日いい天気だねって言った時に、オウム返しないでしょ。今日いい天気だね。そうだねって。俺がやってんのそれだもんな。なんかやっぱりおかしいよね。会話だったら、ポンって投げかけられて、で、ポンって返すっていう。で、それの方が多分、ロムセンさんも聞きやすいはずだし。YouTube 見てる人とかはさ、もう完全に俺の持論が聞きたいわけでしょ。いろいろ模索したじゃん、そのコメント欄を表示させようとかさ。でもね、やっぱりね、もう徹底して自分を出す出すっていう、ギブギブギブだよね。もう与えまくるっていう。で、もう受け取るのはさ、その、なんて言うんだろう。俺が脳内に入ればいいと思うから。それでいいんじゃないかな。っていう、そういう気分かな。読んでるけど読み上げないっていう、厳密な言い方するそうだよね。だからコメント読まないっていう言い方はあれかもしれないけど、ね、俺は結構その閲覧がガクッと下がると思ったんだ、正直。でもね、不思議で、また意地悪な、神様が意地悪なんだよな、閲覧下がんねえんだよ。ああ、もう本当にね。だから、やってみるのが一番いいんだよな。やってみるのが一番いい。不思議だよな。まあでも今日若干言われたけどね、病気だなって、久々言われたね。そりゃそうだよね、20時間ずっと喋ってんだもん。こいつまだこの勢いで喋ってんのって。傍から見たら病気だろうって。もう久々言われて嬉しかったもんね。ニコ生の時以来だったんだよ。ふわっちに来たから言われてないの。病気だろこいつって。だから病気だよって。できることやってるだけだよっていう。そう。クラシックスタイルに戻っただけだよっていう。で、やっぱ狂気を帯びるんだよね。ずーっと喋り続けるから。独り言言ってるように聞こえるんだろう、多分。病気だろうって。でもね、実はすごく楽なんだよね。睡眠時間とかは、よく質問あって、その、俺が起きてる時間ずーっと配信やってるから、多分いつ寝てんだ、この人、ずーっと配信やってんだろうって言われるけど、いつも言うんだけど、俺睡眠障害っていうのもその後天的に発症しちゃってダメになっちゃってて、これはもともと生まれつきのものじゃなくて、その後から来るもんで、生活ぐちゃぐちゃになって、もういろんな睡眠薬飲まない、寝れないで、いろんなことがあったんだけど、まあ、簡単に言うと、寝たい時に寝て、起きたい時に起きるためにこの仕事を選んだっていう側面は結構でかい。
正確に言うと、寝たい時に寝て、起きたい時に起きる。で、もう8時間の日もあれば、3時間の日もあれば、ほとんどもう24時間とか、ひどい時36時間とか寝るから、睡眠時間どれくらいって言っても分かんないっていうか、もうぐっちゃぐちゃ。だから寝たい時に寝て、起きたい時に起きる生活をするために、で、起きてる時間は全部その配信に捧げるって決めてて、なるべくね。本当はお風呂入ってるところとかも全部別に出しても構わないんだけど、ただ晩になってしまうだけで。今日ね、カズ軍曹と合流して、関さんとカズ軍曹が飲んでるところがあって、歌舞伎町のね、歌舞伎町の入っていくと正面にゴジラが見えると思うんだけど、そこをね、ちょっと右手に曲がって、右の奥に路地みたいなところがある。そこにね、ちょっとオープンテラスじゃないんだけど、もう細い路地の中にね、テントをバンと張ってテーブルボンと置いてるところがあって、そういうなんか、なんつうんだろうな、裏路地の小さなお店みたいなのも歌舞伎町の魅力っていうかね、なかなかない。もっと裏に入るとほんととんでもない、すごい裏路地の中にビニールで囲ってるお店とかもあって、これどうなってんだみたいなね、そういう裏ちょっとディープなスポット、もう本当にその地元の人が愛してるようなお店がいっぱいあって、お店なのかっていうぐらいすごい、あれは歌舞伎町ならではなんじゃないかなっていうのがあるから、まあちょっと俺はあんまり、その正直言うと歌舞伎町の裏側っていうのは、その地元の人が飲んでるから、そう歌舞伎町だっていうのは忘れないで、女の人とか一人で絶対歩いちゃダメだし、男の人でも気をつけないといけないところだと思ってるから、あんまりおすすめはしないけど、早い時間帯だったら絶対人いないから、夕方4時とかだったらちょっとプラッと探索したりとか、真っ昼間、あ、こういう店あるんだみたいな感じでプラプラ歩くのも面白いと思ってる。俺はね、自分の座右の銘はね、狂った志なんだよね。狂気の狂に志と。俺は狂人だって呼ばれてる人の方がいいと思ってるね。狂ってないと普通よりすごいことはできないから、狂ってるって言われてるぐらいの方が、かっこいいんじゃないかなと思ってるけど。いや、結果を出すか出さないかの違いでさ、天才と狂人っていうのは。でも、その、ただ狂うだけじゃダメなんだけど、その、やっぱり、そう、志を叶えようって、今の日本で思うっていうのは、やっぱり狂ってるくらいじゃないとできないよなっていう。病気だろうとか、狂人だろうとか言われるぐらいが多分ちょうどいいんじゃねえかなと思って。俺が好きな人みんな狂ってるもんな。ただ狂っても意味ないと思うけどね。やっぱりその志に向かってるまっすぐな気持ちみたいな、そこに向かって狂わないといけないと思ってるから。なんだ、ただの、ただ狂ってるだけだったら何にも意味ねえかんな。ただ狂ってるだけだったらね、ただの狂人だからな。いや、世の中で歴史に名を残した人って全員狂人じゃね？俺は逆にそう思うけどな。トーマス・エジソン、伝記を読んでて、なんかすげえ美談みたいに書いてるけど、これ狂ってるだろうみたいな。フィラメントにたどり着くまで、ねえ、素材を1300回試し続けましたって狂ってるだろう。電球1個のために。電球1個でそんなことできるかみたいなのとかもそうだし、ライト兄弟、飛行機を作りました。いや、狂ってるだろう。飛行機が存在しなくて空飛べねえのに、いや、空飛ぶんだよねって、飛びたいんだよねって、意味が分かんないでしょ。今で言うところの、
俺タイムテレポート作ろうと思うんだよね、便利じゃねえとかさ、タイムマシーン欲しいでしょみたいな。だから俺作るんだよねって言われたらやっぱ狂ってんなって思うもんね。なんかそういうなんか常識、今でいうスタンダードとか常識を作ってる人って当時狂人だったと思うよ、どう考えても。まあそのジョブズはいろんなエピソードがあって、まあジョブズは最近の人だからみんな知ってると思うけど、なんかジョブズっていいやつじゃなくて有名だったりもするんだよ。なんか神格化されすぎててちょっと気持ち悪いと思ってて、今ジョブズはその天才で人格者でみたいな書かれ方するけど、電気自伝読むと狂ってるんだよね。なんか人生で一番最高だった体験はなんだっけ、 MDMA だっけ、要は薬ハードドラッグの体験だみたいなのとか、なんか風呂に入らなくてリンゴばっかり食ってるとかで臭かったとか、で社内アップルの会社の社員ではジョブズされたのっていう言葉があるぐらいジョブズされるっていう。それで、ジョブズの観音虫に触って首にされることをジョブズされるっていう言葉があったぐらいの、お前目つき気に食わねえなっていうのとか、お前全然クリエイティブじゃないからこの会社から去れとか普通にやりまくってた人でしょ。だからそういうのが噂が噂を呼んでやりすぎちゃって自分で作った会社を追われるわけじゃん。要はもういらないって言われちゃうわけじゃん。しかも自分がスカウトした社長に。あとそのね、やっぱりジョブズも狂人だろうし、なんつうんだろうな、狂ってるだろ。いや、それがさ、これは言っていい範囲だと思うんだけどさ、今日イベントがあってさ、荒野がさ、緊張してんだよ。で、酒が足りねえっつって、そしたらヒカル君が、え、荒野って、あ、お前荒野って言ったから、なんだと思ったら、デパス飲んでた。酒ガンガン煽りながらもう多分耐えられなかったんだよね。覚醒しますっていう謎の一言を残してプレッシャーに耐えられなかったんだろうね。そっからなんかバンバンなんかこんな入れてガー飲んで、そしたらなんかもうフラフラになっていつもの荒野になってんだよ。狂ってるわ。いや、そう、これは言っていい範囲だと思う、ギリギリ。これが、今日の話はね、オフレコトークが多すぎて言えなかったけど、これはさすがにもう言っていいだろうっていう範囲で、自主規制ね、こっからは。そう、チューニングが。あんなことやってたらあいつ死ぬぞ、本当に。マジでこいつカート・コベインだなと思ったもん。カートの血が吐いてる。いや、ブックブクだよ、本当。出会った時なんかガリガリだったんだから。ただもうこれも言っていいのかな、言ったらダメかな、これはやめよう、ダメだ、言ったらダメだ。今日のトークはすげえ面白かったけど、放送禁止用語多すぎて、もうすげえ面白かったの。何が面白かったって、ジャーナリストの人がもう要は週刊誌とかに出せなかったネタ、要はお蔵入りしたネタとかをバンバンやるんだけど、一番面白かったのが、俺は、なんだっけ、カート・コバーンの生まれ変わりだって言ってる、推しを学ぶの伝説知ってる？で、推しを学ぶさんの動画、要は、お蔵入りになって動画見せてもらったんだけど、くっそ面白かったよ。要は、もう、取材してるんだけど、もう、カート・コバーンの、カート・コバーンの生まれ変わりって本当ですか？言うわけねえだろ、この野郎とか言って。カート・コバーン大好きだよとか言って。でも、カート・コバーンが死んだ時、俺生まれてっからねとか言って。あれ、誰が言ったの？とか言って。すっげえ面白くて。何なの？これ広めてよとか言って。これ、ちゃんと記事にしてよとか言って。もう、推しお先生がもうそのネット界でその2チャンネルとかでいじられまくってるもう推しお伝説あるじゃん。もうそれをもうバンバン言ってて、すっげえこれは出せねえよなっていう、すっげえ面白かった本当に。
お前よってカート・コバン死んだ時俺生まれてんだよってな、どういうことだよ生まれ変わりってよとか言って でもそうキャラクターはやっぱみんなが思う通りなの。なんかもうイケイケのロッカーみたいな感じで、もうすげえかっこいいの。でも超イケイケなの。だけど、結構まともなの。だから脚色されまくってこんなことになっちゃったんだなっていう、そう雰囲気でライターにやられちゃってるんだよ、もう完全に。あれはもう超、これはみんなに見せたいとか、もうそれがギリギリ言えるぐらい、それ以外はもう言えないネタばっかり。もう要は、ああやっぱそう、現場でやってる人のトークイベント、要はもう客も、もうロフトプラスワンとかはもう要は業界の裏話とかガンガン聞けるから、だから3000円4000円払って聞きに行くのがよく分かった。で、俺は超面白くて、もう便所さん気づいてずっとニヤニヤしてたんだろうね。お前好きだろこういうの、もう大好きっす、香ばしいっすっつって、勉強になるなっつって。だからその世に出回ってるスクープ情報とか、いやもうそれだけじゃなくて、もうヤクザの裏側とかもバンバン喋ってんのよ。俺本当に思ったの、これ発砲事件とか起こらないのっていう、その組の本当の構想で本当の裏側とかバンバン喋ってんの、やべえだろみたいな。これマジでここで銃殺されてしないのって本当に思ったぐらい、すごくすごいよ。いや今日行った人は多分面白かったんだ。俺は4000円、2700円だったの、前売りチケットが。いや全然元取れるわと思って、やばーと思って、すげえ面白かったよ。で、配信者は配信者で、配信者の放送では言えない話っていうのを、4人で話すっていう企画だったんだけど、まあまあ、話せないよね。話せない。いや、いないいない。ドレさんが亡くなって、荒野がバーターで出ることになったの。話せないね。だからギリギリアウト、みんながアウトだと、その荒野が緊張しまくって喋れないからっつって陰でこうやってなんかゴソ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 やって、でイカル君「お前荒野っつって「おい」とか言って、でベトナムが「どうした?」っつったら「デバス飲みましたね」っつって「こいつデバス入れましたね」っつって、そしたら荒野がガン決まりしたっていう、壇上に立てる状態までいったっつって。いつもの荒野、キャスバーにいる荒野の顔になってた。僕喋れますよーって言ってた。それが限界。そっから先のトークは俺は言えない。俺は捨て頃出てえわ。いや、相当緊張してて、もうなんか、お通夜みたいになってて、酒、酒とか言って、小声で。酒が欲しいとか言って、でもガンゴミだから店員さん来ないで、どうしようどうしようみたいになって、荒野はなんか必殺技を出したんだろうね。いやあれ脳みそ溶けるぞいつか。ダメだ、もうカリスマは止まらねえほんと。おい、こうや、おい。どうした?つって。あ、こうや、デバス入れましたね。って言ってた。すげえよな。ヒカル君は止めようとしたの。でも、もう飲み込んじゃってたから、もうダメだって言って、本番前だから、入れましたね、つって。おい、みたいな。止めようとすするヒカルくんも、ヒカルくんらしいじゃん。ダメだぞ、みたいな。多分、ガッて止めようとしたんだろうけど、あっみたいな。もう、荒野が階段のところでこんなんだっつって。おい、つって。ゴヤ、つって。もうダメだって、もうこの前本番行くしかない。おい、お疲れ。
あれはちょっと面白かった。あんなことやってたら脳ぶっ壊れちゃうよ、本当に。若えのに。俺はね、ドラッグの経験はある。ドラッグっていうか、俺今32歳なんだけど、俺、そういうの隠し事しないから、リスナーさんに。ある。で、厳密に言うと違法ドラッグじゃなくて、合法ハーブって聞いたことある？昔流行ったんだけど、その前マジックマッシュルームっていうのが流行って、合法ハーブっていうのが次流行ってて。で、それを吸ったこと1回だけある。合法、脱法ハーブだっけ？最初合法ハーブだったよね。いいな。合法ハーブ、脱法ハーブ、危険ハーブに変わったんだよね。全部一緒なんだけど。あれはやばい、ほんと。それで俺は、ドラッグ全般がもう嫌な、嫌いなの。精神薬もあんま好きじゃないの。薬が怖いの。体液が全部出たからだから。全部出てないよ。全部出たら死ぬから。ただ全部出たって言わないと伝わらないから。だから全部出た気で聞いて。全部は出てないから。安心して。生きてるから。でも全部出たの。ね。いや、本当に地獄だった。要は最初の体感時間が変わるの。で、後から聞いたんだけど、こんな太い葉巻みたいなやつなんだよ。それ、効かない効かないって全部吸ったの、俺。効かねえよ、こんな効かねえよ、効かねえよ、友達爆笑してんだけど、よくよく聞いたらそれ5回分とか6回分らしいのよ。そう、ハーブやる人からすると。要は後から聞くとか分かんなくて、聞かねえ聞かねえっつって全部吸っちゃったの、タバコみたいに。ガン決まり。で、最初の5分カラオケいたんだけど、もう音が、体がもう空気になってみたいな、光、カラオケの光だからただの電球だよね。ブワーみたいに光になって、もう要は、もう本当にニルバーナ状態なのよ。超気持ちいいし、もう、うわみたいな、自分の喋ってるのこんなスローモーションなのよ。光が超綺麗で、カラオケの音なのにガンガン鋭いの。で、それ多分、現地時間で5分なんだけど、俺は、30分ぐらいの体感ですっげえ気持ちよくなったけど、そのままずーって入っていって、ずーっとゲロ、しょんべん、うんこ漏らして。うわーってずっと入ってて、うわーって。もう、要は18時間ぐらい抜けたかったんだけど、ずーっと入ってて、水も飲めなくて、もう喉ガンガンガラガラだから、もうギザギザに血が出てんのよ。そう、水分なくなっちゃって。で、ゲロまみれで。で、何がっていう、その状態がずーっと、遅くなってる体感時間で永遠と苦しむの。だから、あれ死にかけてたと思うよ、俺、多分。あれ多分オーバードーズで下手したら死んでたよ。ガン決まり。ガンガンに決まってる状態でしょ。で、もう本当になんつうの。もう地面から動けないの。で、すごいのが、地球のこういうゆっくりの自転があるでしょ。俺ら宇宙から回ってるから。重力感じて、重力に逆らえなくてへばりついて、地球に吸い込まれてんの。こうビザーッと。いや、ただ倒れて動けないだけなんだよ。だけど引っ張られてんのよ。で、地球の超緩やかなスピードが体感時間遅いから分かるの。ずーっと苦しむみたいな。だけど、助けてみたいな感じなの。助けてっていうのが。もう地獄。もう二度とやりたくないみたいな。だから、脱法ハーブとかドラッグとかやめた方がいい、絶対。死ぬよ、本当に。まあ、そんな感じかな、小人さん。死ぬ。ドラッグはダメ。
本当に最初の気持ちいいなんていうのはあれは、いや悪魔なんだよ。天使を装ってる。正体は悪魔なんだよ。要は体滅ぼしてんだよ。俺本当に死ぬと思ったもん、あの時。生々しいでしょ。で、実は知り合いに仲良くしてた子で、もう付き合いなくなっちゃったんだけど、その MDMA だっけ？すっげえ強い、覚醒剤より強いやつやったことがある人いるんだけど、もう体験聞いたらそんなレベルじゃなかった。無限なんだって。無限にずーっと宇宙をさまようんだって。無限に何百年とかじゃないんだって。何万年とかじゃないんだって。たった一瞬なんだけど、無限にもう脳が高速回転するから宇宙まで飛んで、無限にもう全部の森羅万象を体感していくんだって。考えるとかじゃなくて。でもう苦しくてもう逃れらんない、思考だけの世界だから言葉とかないんだって。ブワーっていろんなもんを体中で感じて、で最後もう無限時間の中でもう死にたくても死ねないんだって。でその時に最後隕石にたどり着くんだって。宇宙のいろんな星とかをまたがっていく時に、小さい小さい隕石に出会うんだって。でそこでパッて覚醒するんだって。これ俺だって。でそこで目が覚めるんだって。パッて嘘みたいにシラフに戻るんだって。怖くね？この石俺じゃんって言って、パッて目が覚めて普通なんだって。超怖えみたいな。もう怖いなんてもんじゃないって言ってたよ。要はバットトリップってやつなんだろうけど、いやめちゃめちゃ怖かったよ。俺は体験してないからリアリティがないじゃん。もっとなんかディープなの。もう震え出すぐらいの、なんか手とか震え出すような声とかも、いやもう怖いなんてもんじゃないよっていう。それはすごいな、すごいの聞かされたなみたいな。そうだから、永遠の命とか言ってるやつアホっすよみたいな。永遠の怖さ知らないんすよみたいな。無限に生きる怖さみたいな。だから生々しいんだよ、すごい言うことが。みたいな。それ怖いよねみたいな。だから長なんつうの長生きしたいとかじゃなくて、死は本当に救いだし、その終わりがあるから救われてるみたいな。そういうなんかもうじいさんの悟りの域みたいなこと言うのよ、俺より全然年下なのに。だからやっぱりその怖い、怖いがすごく。だから僕はそれ以来もうドラッグやっぱもう怖くてできませんって言ってたね。で、それを例えばバットトリップしないで気持ちよくなって、なんつうの、常に飲んでる人って常識が通用しないに決まってるじゃん。その世界で生きてるわけだから、人を刺しちゃったりするのってわかるのよ。だからその世界はダメだっていう怖さが俺はなんとなくある。これはダメだっていう、その人が人間やめますかっていうのはもうほんとすごいキャッチフレーズだよね、本当に。悪魔なのか神なのか天使なのか分かんないけど、なんかとんでもないもんに出会っちゃうんだよ。それはやっぱダメだよね。で、本当に俺はその体幹のさ、その体液が全部出てさ、おしっこも出なくて、吐きたいのに吐けなくて、その口から血が出てくるぐらいまで喉とか切れていってっていう、なんつうんだろう、ミイラみたいになってくっつうかね、そういう苦しさも味わったけど、なんかそういう怖さじゃなくて、その心理系の恐怖だったんだけど、そいつは。でもね、やっぱりその薬ずっとオーバードーズとかしてるとさ、ガリガリになっていったりするわけじゃん。で俺ね、その捕まってる時、実はそのシャブのバイヤーの人が同じ部屋だったの、1ヶ月間。でその人すっげえ見た目シャブ中に見えないので、シャブのことめちゃめちゃ詳しくて、でその人に言われて、なんでシャブ中に見えねえだろうって。頭もまともなのよ、見えないっつって。俺ガンガンにやってるよって。でなんでか教えてあげようかって。シャブになるとガリガリになって幻覚見たりするだろうって。みんなも気になるでしょ？リアルな話。もうバンバンにやって、シャブのソムリエでシャブリエって自分のこと言ってんのよ。
シャブは全部わかるよって、舐めたり打ったりしたらどこさんか全部わかるっていうぐらいの。だからその大元の人にシャブ打って、これは混ぜ物ないかとか全部ソムリエやってバイヤーやってるような人だったのよ。でその人の話はすげえ、大丈夫この話興味ある、うん、なかったら別の話題にするけど、どうみんな、うん、俺はこういう話して怖さっていうのを知って、やっちゃダメっていうのをちゃんと話さないといけないと思ってるから、あの抑止力で話したいとは思うんだけど、ある。じゃあちょっとこの話で終わりにしようか。あのね、あのシャブを打つと食欲とかもなくなるんだって。で寝なくてもいいようになるんだって。で俺はシャブは打ってたけど、ちゃんと寝るし、ちゃんと飯を、要は理性でコントロールしてた。ただ和道くんねって、和道たんねみたいな言い方、気さくなお兄ちゃんだったから、ただねって。受験生とかがその勉強のために脳がすごく動くんだと、覚醒だから、覚醒剤だから、なんか寝なくてもよくなる、飯も食わなくてよくなるんだよって。でシャブを打つ人どうなるか分かんないでしょって、分かんないっつって、3日間寝ないで食わないんだよって、それで勉強を使えるんだよってねって言うので、その人が言うの、じゃあねワドタンねって、いいって、シャブ打たないでそれやってごらんって言うの。要は覚醒剤でぶっ壊れる人はそういうことなんだよって。3日間寝ないで3日間ずっと勉強してね、でずっと無敵状態でしょ。でちょっと寝たらまた起きてシャブ打ってって繰り返すわけじゃん、1ヶ月ぐらい。そりゃああなるわなって。おい、ナズダンいらっしゃい、わかるよ、うん、そうなるよね。そう、要は覚醒剤自体に衰退する成分があるんじゃなくて、覚醒剤は覚醒剤の、覚醒するだけの、だからその覚醒状態が楽しいから食わなかったりとか、その食わなかったりとか、そのなんつうんだろう、寝なかったりとかするから、それに伴って脳が壊れていくんだって。だからその人はどっからどう見ても普通のまともなお兄ちゃんなのよ。理性もちゃんと働くし、ろれつも回るの。なんならそう、頭は良くないんだけどしっかりしてるの。要は変なところがないの、シャブやってる人特有の。それはだから寝ないで飯食わないで3日間働いてごらんって。そう、誰だって壊れるよって。要は覚醒剤はそういうパワーを引き出すんだよっていう。そう、だから壊れるんだよって、うん、そんな感じですごい説得力あったね。なるほどっていう、うんうん、いや俺はその薬物はダメだよっていう意味で怖い、その薬物やったことあんのって言われたから、いや合法ハーブあるよとか、その MDMA やった人の話とか、捕まってる時にそのシャブやってた人がいてっていう、そう、だから良くないよっていうの、みんなにしっかりとリアルな体験知らないとさ、わかんねえじゃん。そう、俺は知らないものを知らないまでやる方が怖いと思うから、うん、そう、だからね、あの知っといた方がいいんだよ、その怖さっていうのを分かった方がいい。そんな感じですね。まあ俺なんてね、シャブ打ってねえのにね、24時間ぐらい喋ってんだぜ。うん、それ強靭だろ。シャブより怖えよ、自分が。うん。この夏同級生が鳥になった。あ、でもね、その深い話なんだけど、精神薬も実は覚醒剤とほぼ一緒の構造だったっていうのあるんだよ。例えば ADHD っていう病気ね、ほらライラってこの前電話かけてきた、もう明らかにおかしい子いたでしょ、 ADHD。 要は子供の ADHD に与えてたリタリンっていう薬で調べてみて、リタリン、これはもう普通に配ってた ADHD に。これはリタリンはもう覚醒剤ともう記号が一個違うぐらいの、もうただの覚醒剤だと。だから今禁止されてんのっていうのもいっぱいあるのよ。要は赤玉っていうのが禁止されたりとか、赤玉って何だったっけな、 いっぱいあんの。要はね、変わんねえんだよ。スマートドラッグっていう合法ドラッグなんだよっていうかドラッグの語源って薬だもんな、うん、そう。俺は大麻合法化の問題っていうのは根が深いと思ってて、
大麻合法化しようって、医療大麻だよとか世界平和だよっていろんな話を実は詳しいの。その誘われることが多いから、なんか俺の宗教的な話とかその神秘体験とかを話すと、なんかマリファナ好きが寄ってくるんだよ、なんか知んないけど。だから昔から多いの、お前はマリファナと出会うとかわけのわかんないこと言われるの。いやよくわかんねえわみたいな、どこで売ってんだよみたいな。まあそれは置いといてね、その大麻合法化についてどう思うかっていうと、ね、医療大麻だと、ね、幸せになれる、うつが治る、リスクは少ない、酒とかタバコの方が悪いって言うけど、俺はいやお前吸ってるじゃんっていう風にしか俺はリスナーにそう言うの、いつも。いやお前吸ってるじゃんって、うん、要はね、今現時点でね、イリーガルなんだよ、うん、でしょ。要は違法なものを合法なんだよ世界基準はって言っても、お前まずその一歩踏み出しちゃってるじゃんっていうのが俺の意見の。別にそれがいいか悪いかって問題じゃなくて、そのなんつうの、冷静に判断できる材料にはならないと思ってて、そう、うん、なんかその問題は根が深いと思ってて、うん、わかる俺が言いたいこと。要はいやいやいや、そうじゃなくて、要は嗜好品として吸いたいじゃダメなのっていう、俺はその方がしっくりくんの。いや俺はもう吸ってると、ぶっちゃけ吸いたいと違法だけど吸ってしまっていると、でかつ合法化してくれって言われた方が説得力があるのよ。なんかだから、その大麻合法化が本当にその医療の目的の話なのか嗜好品の話なのかっていう、でもう堂々と言ってもらいたいんだよね、嗜好品で吸おうぜって。でもそういう論者が現れないっていうのは、なんかちょっとしっくりこないっていうか。で、医療大麻合法化になって医療大麻しかダメだとなった時に吸えなかったら意味なくない、この人たちの根本的な解決にならないと思う。いやね、いやもういろんな問題が俺の心の内面の問題を少しずつ解消してて、もし仮になんだけどね、俺のもともと放送が好きだったけど俺と何かしらの理由で喧嘩別れしたり嫌いになったりしたと。でももしね、もし本当は WAD のところでコメントを打ちたいとか昔みたいに楽しくやりたいっつったら、俺はウェルカムな気持ちがあると。ただどっちが謝ろうとかどっちがっていう話は俺は嫌いなのよ。意見が合わなかっただけだし、俺も謝る気はね、向こうに謝らせる気もね。でもね、俺は楽しんでもらいたいと思ってて、もしその俺から離れたけどロムってたりとか、その本当は好きで楽しく見たいんだけどアンチコメ書いちゃうとかいう人がいるなら、俺が捨て頃買ったらさって水に流さねえっつって、うん、そうお互いそう気持ちよく普通に見ねえっていうその案を提案をした。別に守れとかそういう風にするとかそういうことじゃなくて、そう俺はその戻ってきてもらいてえからって、別に楽しむつもりだったら楽しめばいいと思うしって。憎しみあって放送ね見てもらってもさ、いやだから本当に憎くて見てるんだったら、もうそれはもうなんか狂人だよね、うん、それはそれでいいとして、うん、そうもうこいつは大嫌いだと、一生嫌いだと、詐欺師がと、もうそれはそれでもういい、そこはもう別問題。ただ俺の放送本当は好きで見てるんだけど、そのコメントも打ちたいし、その逆らっちゃうっていう人に向けて新しい提案、うん、なんかがんに効くとかどうとかもあるんだけど、なんかその普通になんか嗜好品で吸いてえよなみたいな、嗜好品で吸うような流れ作りませんかみたいな勇気がある人がいたら、俺はかっこいいと思うし全力で支持するかな、その人の話に説得力があるなら。そういう論者が現れないっていうのはちょっとなっていうのはあるね。
まあだから難しいんだよね。なんでそれ言ったら俺吸ってます、違法行為してますってことイコールにもなるんだけど、でもそれを言わないと変わらないっつうか、ずーっと。だからなんか本当に日本のために思って嗜好品で吸えた方が本当に日本がいいと。じゃあ俺パクられるわっていう男気のあるかっこいいやつとかいねえのかなみたいな。なんか俺がパクられて、俺が正論、この正論ぶちかましたら俺がパクられちゃうけど日本は動くみたいな、なんかそのマリファナ界のなんか神みたいな日本人出てこねえかなみたいな。でも俺は正直言うと別に酒も、俺タバコは好きだけど酒そんな好きじゃないじゃん。で多分マリファナなくても幸せだからっていうのはあるから、俺はその別に合法化じゃなくても合法、なんつうの、合法化でもね、今の現状維持でもどっちでもいい派なんだけど、ただその合法しようぜっていう流れの中に響く感じがないのね。こいつすげえなみたいな。いやダセえよ、嗜好品で吸いてってなんで言わねえんだよみたいな。そのマリファナ合法化の中でも本音言っちゃうやつみたいなの出てこねえかなみたいな、そういう淡い期待はあるんだよ。なんかぶっ飛んでるやつ。医療大麻じゃ嗜好品で吸えねえじゃんみたいな。わかんないけど。あと俺はなんかそのもう一個合法化について思ってて、違法じゃん現状。でも吸いたいやつ吸ってるじゃん。だからどうなんだろうっていう。いや俺カオスにも実はそれ直接言ったことある。だからそこはね、どうなのカオスっていうことは言ったことあるけだから俺が多分マリファナを愛飲っていうかね、吸ったことがないから多分気持ちが分かんねえっていう部分があるんだろうな。結構だからその、いやいや俺ら捕まるじゃんみたいな、何無茶なこと言ってんのみたいなことに聞こえるんだろうけど、どうなんだろうな。俺でも別になんかそのね、捕まってパクられるリスクがある中で吸ってる人は吸ってるわけだから、別になんかあんまりいいんじゃねえかなみたいな。いや、マリファナスってどれくらいパクられるとか知らねえかな。テパスは睡眠薬で、だから俺はその酒も嫌いなぐらいなのよ。睡眠薬も嫌い。もう飲んでたけど無理やり減らってる時は。で、酒も嫌いなのよ。で、あのね、頭痛が半端じゃないみたいな感じかな。ガジンガジンになるみたいな。一回、その、ね、間違って、その、なんつうの、間違ってっていうか、バーでやってたから、俺も一回だけ、その、なんつうの、飲まないって決めた日に飲んじゃったりとかあるから、ガジンガジンみたいな感じだった、俺は。頭い、その、あーみたいな。もう、要は、超偏頭痛状態みたいな。でも脳みそは溶けてるっつうかぶっ壊れてる感じはするんだよな。酒を飲んでても実は感じる。あ、俺のそのここぶっ壊れてるっつうかすごい細かく壊れてるなっていう、そういうのは感じるよ、酒飲んでても。タバコをね、2箱以上吸うとやっぱそれも感じるね。あ、やばいっていう。今この辺壊れてるぞっつって、この辺とか。
だからそのね、そのオーバードーズとかマリファナはまあちょっとわかんないけど、まあ、覚醒剤とか MDMA とかさ、デパス飲んで酒とかじゃなくて、好きな女の子作って一緒に寝るじゃダメなの？とは思うけどな。ダメなんだよな、多分な。好きな女の子と一緒に寝るで、ダメなのかな？ダメ？恋というハードドラッグを処方しますけど。ダメですか？ほう。その心は。でもヒリヒリするじゃん？好きになったりとか、嫌い、好きとか嫌いとかって。それでいいんじゃないの？あ、で、和道リスナー、全和道リスナーね、全和道リスナー、便所さんの12月の25日、20日後の放送を必ず見てください。ですね、以上です。12月25日の便所太郎さんの放送を見てください。僕は、何も言いませんが、僕は何も言いませんが、あの人は企画をする天才です。僕は今日改めてそれを感じました。俺はすごいと思った。あの人はすごいわ。みんなの予想をいろんなところで超えてくるぐらい天才だ。12月25日は、便所さんの放送を見よう。俺も見る。いやー、すごい。本当にイベンター向きだと思った。今日改めて。要は、イベンターとしての才能がメインだったんだよ、あの人。プロデューサーとか。で、そこから派生する似てる能力の、要は司会とかさ、回しとか雑談とかあるじゃん。要は配信業のこと。こっちが得意でこっちのタイプじゃなかったの。俺、だんだん分かってきた。あの人ね、企画とかイベントごととかやる天才なの。で、それに似てるこっちの能力もできるよっていう。こっちの苦手な方で大手になってるだけだったの。俺気づいた。あの人、天才。すごいと思った。25日は多分ね、みんな湧くと思うよ。いや、要は25日に何があるかね、俺のリスナーだったら知ってるはずじゃん。俺は便所太郎さんっていう人はね、この人ってこういう人なんだっていう。だからもうちょっと怖いって思ったもんね。いや、みんなが想像する、てか俺予測するの得意じゃん。もう全部超えてくる。もう便所さんに乗っかった方がいいよ。捨て頃着な、チケット買えたら。 以上。はい、じゃあそんな感じで、今日も放送終わります。お疲れ様でーす。ありがとうございました。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前バッドボタン押してんだよもう。